なんてこった。とうとう俺だけになっちまったぜ。だが、諦めるわけにはいかねえ。さ、分かっております。我々も全力を尽くします。頼んだぞ。さあ、エルヴィ、かかってこい。かの者に力を。甘いんだよ。
落ちな。そろそろ終わる頃じゃねえのか。現在メインロープの切断を行っております。あと2本も切断すれば自重で落下するはずです。お待ちください。よし、全部隊端から離れろ。そのままだと巻き込まれるぞ。小賢しい真似をしてくれるじゃないか。止まりやがれ。よくも。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者に力を。謙遜は怠らん。